懐かしいな、ビーバップハイスクール素敵。メーター周りも綺麗。ぜひオーナーさんまたがってエンジン始動お願いします。いいエンジン始動もバッチリですね。絶好調ですね、はい、ありがとうございます。 CR のキャブレーターはセッティング自分でされました？いや、違いますよ。バイク屋ですね。バイク屋さんにやってもらって、エンジン周りも素敵。ガレージオズさん、徳島ですよね。そうですね、沖ノ洲で。ぜひ皆さんよろしくお願いします、はい、交流されてるね皆様のステッカーがありますよ。僕のステッカーも貼ってくれてますね、はい、ありがとうございます、はい、ありがとうございました。ありがとうございました。